今ハウスオブザデッドやってるんだけど、そのグレネードランチャー超強え。これチートだわ。一気に難易度が下がった。おお一発で3打吹っ飛ぶんだけど、これストレス発散にいいな。おお研究員には当たらないっていう。なんか日本だけみたいな仕様は。研究員には当たんない。それでこれリロードよりもなんかエイムのズレがすごくて、このゲームはこれすげえズレるんだけど、普通にやるとまあこんな感じなんだけど、どんどんズレていくんだよね。これが照準が、だから毎回このスティックのボタンを押してリセットしなきゃいけないんで、リロードより大変なんだけど、ほらこれずれてきちゃうの上に。どれぐらいかな。ドーン、すげえ気持ちいいなこれグレネードランチャー。こんないいのこれ。よくこうやって友達とやったな。ドリキャスでやってたんだっけな。すげえボス戦も余裕じゃん。どんどん減る。2発で半分減った。めっちゃ強え。もう倒しちゃった。すげえ。I'll catch you, Kurian.